うやー、参道が人でごった返してるじゃねえか。わー、見てください、屋台もたくさん出てますよ。ちょっと覗いてみませんか。いい匂いだな。まずはあそこの焼きそばでも。はいはいはい、お客様、参拝は順番だよ。こっち側に整列してくんな。ん？あ、そこ割り込み禁止。そんなズルしてっとご利益をもらえなくなっちまうよ。おーおー、そこのお兄さん、ちびっこの手離すんじゃないよ。こんな日に迷子なんて勘弁だろ。おー、さっきまでぐちゃぐちゃだった人混みが綺麗に4列になっちゃいました。元気な声を聞いてるだけでもなんだか心地いいもんだぜ。敵を殺すには刃物はいらぬ、雨の3日も降ればいい、なんつってね。これさっきの女の子の声ですよね。だよな、ちょっと行ってみようぜ。天井けれど博打ですってんころり、生かすも殺すも結局客次第ってね。うちの焼きそばはそこらの大棚の紅をしろいつけたお姉ちゃんからくださいちょうだいでいただきますと、七八百はくだらぬ代物だけど、今日は腹切ったつもりで500ルピでどうだい。いやあ、さすが切符がいいね。10人前もらおうか。あ、いや、毎度あり。てかよ、さっきまであいつ参道の入り口にいたよな。はい、この人混みの中をどうやってパッと移動したんでしょう。なるほどね。合点承知、先走んじゃないよ。うわあ、すごいです。あれなら人混みなんかへっちゃらですね。なあ、何かあったみてえだな。あのウサギ耳の姉ちゃんを追っかけようぜ。早すぎて見失っちまったぜ。生きがるのも大概にせよ、コアッパが。なんだとこら。喧嘩かよ。よし、怪我人が出る前に止めようぜ。酒は飲んでも飲まれるなってね。ちょいと落ち着きなってのさ。怒鳴り合うよりも陽気に笑って過ごそうじゃないの。笑う門には福来たるってなもんだろ。
ったので。ハモンは喧嘩をあっさり収めちゃいました。あたいが行くまで待ってなよ。また何かあったのかもしれません。追いかけましょう。おや、そこでポカーンと口を開けているのは団長じゃないかい？あ、リチャードさんも来てたんですね。もちろんさ、なんてったって今年はうど年、俺たちギャンブラーにとっちゃ特に大事な年だからね。ん？そりゃどういうこと？あれれ、もしかして知らないのかい？婦人宮には幸運、飛躍、商売繁盛の御利益があるって言われててね。ギャンブラーやバクトにとっちゃ欠かせない場所になってるのさ。へえ、そう言われてみりゃ人相の悪いやつが多い気もするぜ。ちょっとちょっと、顔で判断しないでってば。あの、リチャードさん、実はさっきからちょっと気にかかってたんですけど。ああ、あのウサギ耳かい？あれはここの年神様のファンだとは思うけど。ファン？宇神宮の年神様はちょっとした人気者なんでね。とはいえ、今のはどっちだろうね。ん？ファンじゃねえやつらがウサギ耳をつけることなんてあるのか？オッケーオッケー、いい質問だ。そもそもウサギ耳はバクトにとって幸運のお守りだったなんていう伝承があってね。それはもうはるか昔、宇神宮初代の宇の神は大の博打好きだったらしくてね。サイコロ一つの出目を予測するシンプルな博打、チョボイチにのめり込んでたんだとか。最初は身内だけでやっていた博打も、類は友を呼ぶを地で言った結果、近隣のバクトも集まってきたらしく。なんだかこの小屋も手狭になっちまったね。てなわけで、宇神宮の本殿の隣に賭場を作っちゃったのさ。神社の隣に賭場？いいのかよそれ。常識じゃ考えられないが、博打がやりたいって欲求が勝ったんだ。尊敬に値するよ。そういうものなんでしょうか？もちろん、俺たちギャンブラーからすればね。それから賭場にはいろんな場所からバクトやギャンブラーが押し寄せたんだ。だが宇の神はその中の誰にも負けやしなかった。その腕はまさに天下一品。おうおうおう、この空にはあたいに勝てるやつはいないのかい？苦渋をなめさせられたバクトたちは、煽ってくる宇の神のウサギ耳を見てこう考えたらしい。あのウサギ耳がサイコロの音を聞き分けてるに違いねえ。
それからというもの、バクトたちは鵜の髪にあやかり、ウサギ耳を手仕事でこしらえると、そいつを幸運のお守りとして身につけたんだそうだ。はい、ただでさえバクトは人相が悪い奴が多いってんのに、ウサギ耳って。この話にはもう少し続きがあってね。当時一番大きかったカジノにウサギ耳をつけたバクトたちが退去して現れた際、オーナーさんがその異様な姿にビビっちゃってね、ウサギ耳をつけることを禁止にしたんだよ。でもバクトさんたちからしたら幸運のお守りですし、認めてほしいですよね。そう、そこでバクトたちは抗議さ。オーナーが悩みに悩んで出した答えは、カジノの従業員にウサギ耳をつけさせ、その幸運祈願のご利益をみんなに平等に分け与えるってことで手を打ったのさ。考えたもんだぜ。なかなかの差配だよね。でその名残が今のカジノ邸のマニーガールにあるとかなんとか。まあ真偽のほどは定かじゃないけど、幸運のご利益を授かれるってのは本当らしいよ。嘘みてえな話だけどよ、なんか妙に説得力があったぜ。てことでご利益を授かるために俺は先に並んでるよ。グッバイ。なんだか舞台みてえな作りだな。あ、見てください、ウサギ耳をつけた人が大勢いますよ。よっ、ウサギや。マコラ様。マコラ様。え、あなたマコラ様を知らないの？え、あ、はい、すみません。ちょっとちょっと、謝んないでってば。むしろね、羨ましいなって思ったのよ。マコラ様の開運祝福祈願賞をまっさらな気持ちで見れるんだもの。その感動たるや私の日じゃないでしょう。緑あふれるこの土地で
満月を拝むも今宵を限り、おめえらと育んだ愛も友情も仁義も、もはや無用の調物よ。うう、姉子よ、ウサギや。星が巡りゃ、またあたいらの糸と糸が絡み合うこともあら。そんときゃ、また満月の下で。よっ、ほら、さあ。共に酒を酌み交わそうじゃ、ねえか。毎度どうも。あたいは、あたいらウサギや一座は、皆々様の温かい愛で。マグラちゃん、今日は座長じゃなくて星神様として待ったんだろ。あっと、こりゃまたうっかり。どうもあたい、粗こつなもんで。あの、さっき皆さんが投げていたのは何なんですか？ああ、あれはおひねりといって、お金を紙に包んだものなの。心づけやご祝儀みたいなものよ。へえ、勉強になります。すげえもんを見せてもらったしよ、オイラたちもおひねりっていうのを投げてみようぜ。旅の安全を願ってほしいっていう気空団さんは。はい。へえ、いい面構えじゃないか。役者としてあたいのウサギや一座に欲しいぐらいだよ。あの、マコラさん、さっきのショーとても良かったです。なんだか感動しました。役者冥利に尽きるってなもんだ。なあ、ウサギや一座っていうのはウサギ耳の姉ちゃんとちっこいウサギたちだけでやってんのか？いや、一座は副座長の兄の仕切りで今も旅公演を続けて。ちっこいウサギとは失礼だね、君。だよな、てめえだってちんまいくせによ。ダメだよ、喧嘩しちゃう。あー、お腹ペコペコだよ。なんじゃなんじゃ、どっから現れやがったんだ。驚かせて悪かったね。このギャンキャワユイウサギちゃんたちはあたいの式神でさ、今年の年神をやんなきゃなんないあたいの世話をするために一座を離れ一緒に宇神宮に来てくれたんだ。私、いつかウサギや一座さんのお芝居を見てみたいです。嬉しいこと言ってくれんじゃん。我らウサギや一座は剣劇、舞踊、
芝居の三拍子揃った人気の劇団。あなた様のご期待を裏切らず楽しんでいただけるかと。お前、見た目と違ってすげえ真面目なんだな。黙らっしゃい。あの子たちが戯れてる。どうしたらそう見えんだよ。さーて、それじゃあ安全祈願と行くとすっか。あんたらの気空艇に案内してもらえるかい。はい。悪いね。ちょいと待ってもらえるかい。また何かあったのか。あー、いや、今回はちょいと違ってね。マコラ様、副座長から急ぎのお手紙が届きました。こりゃだね。その様子ですと母上様はまだ。ああ、いつもだったら三日もすりゃ戻ってくるんだけどね。だもんで父ちゃん心配性が過ぎてぶっ倒れちまったってさ。こりゃ天下の一大事だよ。兄たち一座の連中には旅公演があるってこったよ。ウサギや、このあたいがやるしかよっ。ほらさあ、ねえってこった。てなわけで団長さん、あたいの頼み事を聞いちゃもらえないかい。こりゃ察しが早いや。遅ればせの神器、失礼でござんす。あたい生まれも育ちも旅一座、都政ゆえあって宇神宮の年神になれど根はしがない旅役者でござんす。この空を西へ行きましても東に行きましても島々のお客様方の応援だけが心の支え。お恥ずかしながら家でした恋愛体質の実母を連れ戻さんがため、皆皆様お力をお貸しくだせ。わう、オイラたちにできることがありゃ言ってくれよな。うぅ、今日はゆいなトカゲちゃんは。だからトカゲじゃねえって言ってんだろ。トカゲ、我らからもよろしくお頼み申します。かっこよ。汗水流して働くってのは気持ちがいいもんだね。生きてるって感じがする。大変な依頼続きだったっていうのにほんと楽しそうにこなしてたよな。てやんでやたぼよ。役者にとっちゃどれもこれも芸の肥やしだからね。それにしてもさっきは驚いたよな。依頼主がマコラの大ファンだったなんてよ。
おひねり渡されるなんて思いもしなかったからね。あたいもびっくり。でも嬉しいもんだよ。あたいらはお客様の応援なくしては生きちゃいらんないからね。またなんかあったのか？ああ、どうも困ってる人を放っちゃおけないたちでね。けど安心してくんな。あんたらに手間は取らせないよ。大の男が真っ昼間っからしけたつらしてんじゃないよ。訳ありなんだろう。話してみな。これは夫婦のことだ。見ず知らずのお嬢ちゃんに話したところで。あ、あんた宇神宮の年神様か。これは縁起がいい。バカ拝んでる場合じゃねえだろう。いいから話してみなって。あたいが仲を取り持ってやっからさ。あまあなんだ、早い話が。妻に家を追い出されたのさ。理由は分かってんのかい？それがさっぱり。確かに俺は妻の稼ぎだけで食ってる極潰しだ。でもよ、死ぬほど妻を大事に思ってるんだぜ。さっきだって妻が俺が家宝のように大切にしてる皿をうっかり割ったんだけどさ、皿なんかに目もくれず、大事な妻が怪我をしてないかすぐに心配したぐらいだしよ。へえ、だったら奥さんだってあんたのその愛ってのを感じたんじゃねえのかい？だよな。なのによ、今すぐ出てけだなんておかしくないか。なあ、あんた奥さんを心配したって言ってたけど、なんて声をかけたんだい？ああ、それはもう思いっきり心を込めてよ。お前が怪我でもしたら明日から遊んで酒が飲めねえって言ってやったのさ。それだよ。どれ？バカだね。あんたが心配してんのは奥さんじゃねえ、てめえ自身じゃねえのさ。いやいや、そんなことは。いや、ああそうとも言い切れないか。ああでも妻のことを心配したのだって嘘偽りない本音だ。俺はあいつのことを心から愛してるんだからな。ヒュー、のろけちゃって。ちゃかすなって。よし、そうと決まりゃ、その気持ちをドンとぶつけに行こうじゃねえの。でもそんなの恥ずかしいだろ。何言ってんのさ。古今東西、夫婦喧嘩なんてもんは犬も食わないってね。父ちゃんも母ちゃんにちゃんと思いをぶつけられたら、毎度の家出騒動なんてのも起きなかったのかもしれないね。ちょいとごめんよ。奥さんいないのかい？こんだけ呼んでも出てこないんだ。実家に帰ったのかもしれないな。いや、物音が聞こえるから家の中にはいるはずなんだけどね。奥さん、
たんとこの亭主を連れてきたんだ。ちょいとあげてくれないかい。たく、今開けますよ。どちら様ですか？うちの極つぶしを連れ帰ったってのは。年神様、これはもう、こんなボロ屋ですが、どうぞどうぞ。今お茶でも。いやいや奥さん、お気遣いは無用でござんす。それよりも、ほら、言わなきゃわかんねえことだってあるだろ。そうだよな。さっきはなんて言えばいいか。俺が悪かった。で、その、なんだ。その、何よ。俺はいつもお前のことが、その。ごめんよ、次ができちまったもんでさ、パッとやらせてもらうよ。おいおい、年神様、中を取り持つにしてはちょっと雑じゃないか。あんたらは夫婦なんだからよ。どうすればいいんだよ。もうそこのお兄さん、やけになるんじゃないよ。力になるからさ。え？あなたは宇神宮の年神様？これはありがたい。あ、だから拝むなってのも。なことより困ってんだろ。話を聞こうじゃないか。実はそのさっきまで。そこの家の奥さんと二人っきりで、その。ちょっと待った！それってと、何かい？あのぐうたらの犬間に、奥さんと。その、違います。決して手を出すなんてことはしていません。おお、それが嘘だとわかりゃ、あんたの首がスポーンと空高く飛ぶことになるよ。僕を信じてください。とにかく事情を話してみな。僕はただ奥さんが兄と喧嘩しちゃったんで相談に乗ってほしいと呼ばれまして、酒を飲みながら話をしてたら、そのなんと言いますか、奥さんお綺麗なもので。あ、いえ、ほんの少しだけそんな雰囲気にもなりかけましたが、あ、その時ちょうど兄が女性に連れられ戻ってきて、誤解されたら困ると思い慌てて裏口から逃げ出したんです。はあ、ガーテンが言ったよ。それで奥さんはなかなか戸を開けなかったってことかい。え？もしかして
兄を連れてきた女性って。ああ、あたいだよ。はあ、年神様のおかげで道を踏み外さずに済みました。だから拝むなってんだい。でも何もなかったんだろ。なんで不安そうな顔すんのさ。はい、でも慌てて逃げたもんで家の中に財布を忘れてきちゃったんです。はあ、でも別に財布ぐらい。いえ、その財布は兄からの贈り物で、見れば一発で僕が家にいたことがバレちゃうんです。兄、愛妻家なんですよ。もし自分が留守の間に僕が家に上がり込んでたなんて知ったら。揉めるのは火を見るよりも明らかってね。へい。まあ、ここで悶々としてたって始まりはしないんだ。いっそすっきりしようじゃねえの。え？無理無理無理。姿勢にして動かざる者は未だこれあらざるなり。何かあったわけじゃないんだろ。なら誠心誠意説明すりゃ分かってくれるはずさ。ちょいとごめんよ。シャキッとしな。筋は通さないとね。おや、年神様、さっきはどうもお世話になりました。お、その様子を見るとちゃんと仲直りできたようだね。ああ、これから俺は心を入れ替えて働こうと妻に誓ったのさ。ほう、そうかい、頑張んな。もちろんだとも。で、年神様の後ろに隠れてるのは。どうも、兄。あの、年神様、こいつが何か面倒でも。ああ、面倒っていうか、なんつうか。実はね。もしかしてお前、女か。そうだろなあ。いや、年神様、こいつね、見ての通り顔がいいもんで女が放っておかないんだよ。あー、でもいつも元気なお前がそんなに思い詰めてるってことは、もしかして本気で女に惚れたのか。いや、そうじゃなくてね、ちょいと魔が差したって。あ、いや、差しちゃいねえか。え、ってことは、おい、火遊びか。やめとけやめとけ、火遊びを失敗した日には血を見ることだってあるからな。その顔、ちょっと待てよ、その女もしかして結婚して。え、やっぱりそうか、嫌な予感がしたんだよな。ただ夫婦喧嘩の相談に乗っただけです。まあ確かにお酒は入ってちょっとだけいい雰囲気に。ってバカ、僕は何を。とにかく何もしていません。ただ見つめ合っただけで。いい雰囲気なのに、ただ見つめ合っただけ。本当か。なんであんたが煽ってんのさ。それでも僕は踏みとどまりました。誇らしげに言うなっての。ですがちょうどそこに。
旦那が帰ってきたのか？はい、そうなんです。マジか。なあ、あんたもしかして分かってて言ってるんじゃ。え？何がです？ああ、それならいいんだよ。そうか、絶妙にずれてるからわざとかと。話は聞こえたよ。あんた面倒な恋をしてるみたいだね。お、奥さん。で、ちょっと引っかかったんだけどね、その旦那が帰ってきてあんたは姿を見られたの？あ、いや、その見ましたか？なんで俺に聞くんだ。見られてません。だったらわざわざ訳を話す必要なんかないよ。手だって触れてないんだから。え、あの、それにもしもだよ、その家に忘れ物をしたとしても旦那のいない間に男を打ちにあげるような女だよ。忘れ物がありゃそっとしまうはずさ。抜かりはないと思うよ。そうだな、もしもその忘れ物に気づいたとしても自分の妻を取られそうになるような旦那だ。気づくはずもないだろうな。ドハしたんです。急に大きな声を出して。おおおお、筋通さねえで手を打つた。一体どういう了見だってのさ。年神様、ここはどうかご内密に。ことを荒立てて良いことなどありませんから、どうか。なんかもやっとすんな。そうは言っても何もなかったんです。むやみにことを荒立てることもないかと。あれが真男だったらさ、大騒ぎになってたろうな。でも困ってる人を助けられてよかったよね。座長、お腹すいた。ああ、ごめんよ。じゃあ今日はおひねりもいただいたし、みたらし団子を買って帰るとすっか。ああ、こりゃすんごいため息が聞こえてきやがったね。合点承知、今行くよ。もう、せっかく団子が食べられるとこだったのに。こりゃどうしたもんか。よっ、そこのお兄さん、何か困りごとかい？あれ、あんたどっかで。あたいはマコラ、しがない旅役者さ。旅役者か。ならあんたに話したところで解決するもんじゃねえ。そりゃ聞き捨てならないね。金で困ってんだよ俺は。旅役者に相談してもどうにもなんねえだろうが。話してるうちに何か糸口が見つかることだってあら。ひとまず話を聞こうじゃないのさ。
話は単純だ。商売道具を借金の方に取られちまったな。借金を返すには働かなきゃいけねえ。だが働くには商売道具が必要。でも金がねえから商売道具を取り戻すことすらできねえってことで困り果ててんのさ。そんなの簡単な話じゃないのかい？借金取りに事情を話して話が通じるやつならこんな苦労はしてねえよ。ま、そりゃそうか。借金の方か。こりゃ人ごととは思えないね。いいね、マコラ。取り決め通り、これからはお前さんが座長としてこのウサギ屋一座を率いていくんだよ。合点承知。あたいが座長になったからにゃ、このウサギ屋一座を全空一の劇団にしてみせら。ゲホゲホ。お前たち例のものを頼むよ。その刀はね、一生懸命刀を運んでる姿がギャッ。そっち。ねえ、これからはこの子たちあたいのもんになるのかい？ああ、もちろんだとも。我ら四羽の式神、一と二と三と四と、誠心誠意座長にお仕えいたします。すぐしていい？マコラちゃん、座長。あ、これは失敬。で、この刀が座長兼年神になる者に受け継がれし、二振りの。これ模造刀？見まごうことなき模造刀。かつては二と追走の刃と花織水戸の刃、その二振りこそが年神の証とされていたんだけどね。はるか昔、博打好きだが才能は皆無だった二代目の年神が借金の型に取られ、未だ行方知れず。それってと何かい？二代目以降ずっと模造刀でやってきたっつうこと？ごめんね。ゲホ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 。確かに今取り返さねえと二度と戻ってこねえ可能性もあるよな。よし、腹切ったつもりでくれてやんよ。姉さん、こいつは
そいつで商売道具を取り戻してとっとと仕事に行きやがれってんだ。すまねえな、恩に着るぜ。いいってことよ。けどよ、これだけじゃ足んねえんだよな。はあ、くっそ、あたいに恥かかせんじゃねえっての。頼む、もう一声。くこんちくしょうが。これでなんとかなる。姉さん、ありがとうよ。へ、酔い越しのルピは持たねえ主義でね。目の前を通り過ぎてったのはマコラさんです。また何かあったのかもしれねえな。追いかけようぜ。しゃしないよ。泥棒野郎、どこ行きやがった。てめえらに捕まるほどアホじゃねえよ。なんだ、嫌な気配がするじゃねえか。商売ができてるんだぜ。まさかあんたがコソ泥だったとはな。あたいの目も曇り切ったもんだね。あんたもしがない旅役者、金が欲しいんだろ。手伝ってくれりゃ分け前をくれてやるが、どうだ。ああ、やだやだやだ、いい気じゃないね。よっ、ウサギや。コソ泥なんかにもてあそばれたとあっちゃ、あたいのメンツが立たねえな。さあ、ド派手にやっちゃいなよ、座長。満天に浮かびし明月も、あんたにゃ今宵が見納めさ。峰内さん、マコラさん。おっと、皆々様お揃いで。
マコロさんは一人で何でも解決できてすごいです。いや、たまたまだよ。たまたまあたいは一人じゃなんもできねえよたもんだよ。よく考えてみなって。あたいはあんたらの支えがなきゃ旅だってできやしねえんだからさ。何もしてねえけど、そう言われるとなんか嬉しいもんだな。これからも末永くお引き立てくださいますようお願い申し上げます。そうか、今日は十五夜だったかい。はい、お月様がとっても綺麗ですよね。ウサギ屋一座には月待ちなんていうちょいと風流な風習があってね。十五夜には祭壇に団子や酒をお供えしてさ、満月を拝みながらお祈りをするんですか。いや、飲んで騒ぐのさ。ただの宴会かよ。年神様。お、あんたら三人一緒ってこと。はい、年神様の言った通り、嘘偽りなく全てを話して丸く収まりました。団長、こいつらもいいかい。ありがとよ、相変わらず察しがいいね。今から宴会を始めるとこだったんだ。あんたらもちょいと付き合いな。